ひゃっ、行くぞ。全部君のものだよ。これも音の力だ。漂白者、あの光ってる植物見た？野外ではあの光を目印にして道を探せるんだけど、闇に潜んでいる敵には光に照らされる僕たちが絶好の標的になる。だから長居しちゃいけないよ。うわっ、なんだこのでかいの。戦闘思いつ、ちょっと待ってね。匂いは下から伝わってきた。ここの石面白い形してるね。まるで獅子舞の杭みたいに。よし、これでどうだ。ドンタカドン、ドンタカドン、ドンタカドンだ、ドンタカドン。ああ、ごめん、杭の上にいるときはいつもこのリズムに乗ってるから、つい口にしてしまう。茨がこんなにたくさん。これに刺さったらさすがに痛そうだね。気流に乗って飛ぼう。ガオ。もう漂白者、いっ、ミントの匂いが強くなった。先に進もからだね。これで黒トゲグマを引きつけられる。また残像か。気をつけて。獅子の鼓ね。気をつけろ。これでどうだ。余裕余裕。行くぞ。よし、ここから出よう。一度運が舞い込めばきっとすごいことになるよ。道があるね。こっちに進もう。
全部君のものだよ。久しぶりに泳いだな。すっきりしたよ。さすがに予想外だ。いい景色だね。ここ暗いところでしか生えない植物だね。これなんか懐かしい。何年ぶりかな、あれから。おっと、もう最深部に着いたか。もうちょっとだ。今さらどこ逃げる気だ。これ外の獣から逃げて。ここだが、それも強化怖い。あんたらがやった詐欺まがいの商売のこと俺は全部知ってるんだからな。もう殺されたって。この国で正義を信じる人は必ずいる。やっぱりカイシさん。ほう、本命のご到着だな。あんたたちは早く逃げる。そんなことできるわけねえだろ。この俺を騙せる。盗み聞きだの尾行だの、ここでまとめて片付けるためだ。ぐれ、さすがボス。お前らおとなしくしてろ。やれやれ、獣のどこがいいのかな。野獣って名乗ってるやつなら知ってるだろう。この世界で生き残れる野獣はみんな、例えば敵に弱みを見せて着実に自分の狩り場までおびき寄せて己を。何久々にたぎってきた。漂白者、手加減。野獣相手ならこっちも。この光で。やばいぞボス、こいつ聞いたことが。それがあいつの尻尾、もはや回。俺だってまだ本気。野外は僕の狩り場だ。おとなしく投稿。バラバラにされたくないならな。あいボス。もちろん。最後まで戦う。逃げるんだよ。はい、待ってくれボス。漂白者、危ない。牙を剥いた奴は一匹たりとも許す。ごめんね漂白者、ありがとう。助かった、ありがとう。ところであんたたちは。
大使、俺のこと…すまねえ。あんたたちにも迷惑かけた。本当にすまねえ。妹のことは、両親はかつて、それからは…でも彼女は…何としても先駆条約に入りたかった。両…けど…だから俺は強く反…でも正直、カイシは…俺と違う。明るくて、強くて、今考えると、彼女の夢を潰したのは、誰でもなくこの俺なんだな。そうだな。ここは危ない。妹さんも、君を待っているんだ。あと一歩。